うん、大丈夫。学校行く。やだ。大丈夫だもん。行く。絶対に行く。ちゃんと着替えられたし、咳もよりひどくないし、やっぱり空気作りたいんだもん。学校休みたくない。だってお姉ちゃんもお仕事なんだもん。パパもママもお仕事だし。おばさんじゃやだ。だってちょっと怖いし。やだ、行く。うわ、なに？あれ？お兄ちゃん？お兄ちゃんだ。いつ帰ってきたの？大丈夫。ちょっと風邪ひいただけだから。今学校行こうと思ったとこなの。それより、なんでお兄ちゃんがいるの？え、今日はお兄ちゃんが一緒にいてくれるの？本当に？なら家にいる。学校行かない。だってお兄ちゃんいつも帰ってくるのお正月とかだけなんだもん。やったねえ、たくさん遊んでくれる？寝てなきゃダメなの？やだよ。ねえお姉ちゃん、ダメ？お兄ちゃんと一緒に遊んでたい。ダメ？静かに遊ぶんなら少しだけ遊んでもいい？本当に？やっうん、わかった。うん。お姉ちゃん、気をつけて行ってきてね。あ、あのさ。ふう、2つ食べる。うん、早く帰ってきてね。お兄ちゃんと待ってるから。うん、大丈夫。お兄ちゃんいてくれるんだったら。うん。お姉ちゃん、心配してくれてありがとう。あと、わがまま言ってごめんね。うん。いってらっしゃい。はあ、お兄ちゃん、今回はちょっと長く入れるの？今日だけ？はあ、そっか。うん。うんうん。お兄ちゃんに会えて嬉しい。お兄ちゃん、抱っこ。うん。でもお兄ちゃんがいてくれるんだったら、風邪もちょっとひいてようかな。ごめん、
嘘ちゃんと直す。だからさ、治ったら今度一緒に遊園地行こう。うん。約束ね。うん。お薬飲む。お兄ちゃんもきっと無理して来てくれたんだよね。ごめんね。ありがとう。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな。君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。